40分3本のラストの3本目ですが、アクシデントもあった関係で、442のシステムを4231のシステムに、途中変更しました。でこの場合当然守備になった時にはこの裏が少し前に出て、このように相手にアプローチをかけていけば1、2本目やったのと同じ442の形になります。そして攻撃時にはモンダのワントップ、そしてその2列目に、山田、小笠原といった突破力のある選手をサイドに意識的に少しサイドに配置し、裏が少しトップ下のようなイメージ でここはもうダブルボランチでバランスを取り、サイドバックが同じように後ろは4枚で、この場合のサイドバックはやはりこの2枚を生かすべく追い越す動きもそうなんですけど、やはり少しバランスを取りながら後ろからのサポートというのが求められるのかなと私は考えます。まあ、このシステムはなかなか今日の試合の中では機能しなかったんですけど、当然442のオプションとして選手の能力、資質としては当然あり得ること、まあ、もっと言えばワンボランチで、ワントップのツーシャドウという形もできますし、まあ、ここそうすると、まあ、4-1-4-1って感じですね。まあ、ここは本当にマケレレのような能力を求められるポジションです。まあ、こういう4-4-2というのはこれだけいろいろ発展性のあるシステムであり、やはりまずここの4枚の守備意識というものを確立することが急務だなと今日、強く感じました。ですからまあ試合の後も確認したんですけど、練習の中でもまずここの4人の意識の確立、戦術の徹底というものをしっかりして、やはり後ろが安定すれば前も後ろへのネガティブな意識が減り、攻撃に専念できるという、そこが一番大事だと思うので、今日先ほども言いましたがサイドを崩されるシーンが多々ありましたので、そこは早急に改善していきたいと思います。今後ともよろしくお願いします。